こんにちは、グリプトです。本日も仮想通貨、ブロックチェーン界隈のグッドファンダーからバッドファンダー、チャートなどをまとめて見ていきたいと思います。まず ETF 関連から見ていきますと、昨日の米国の ETF のフローは、現時点では全体でマイナスとなっています。公開がいつもより遅れてるみたいですね。フィデリティはプラス 0.2 億ドルの流入となってますが、アークが本日もマイナス 0.6 億ドルの流出を記録しています。一方、イーサはグレースケールの流出がなく、全体でプラスとなっています。香港はビットコイン、イーサともにゼロとなってますね。あと、オンチェーンの方では、ここ2日間でビットコインの短期保有者が40億ドル相当のビットコインを取引所に送金しているのが注目されてまして、こちらも中東情勢懸念からの売りが加速していると見られています。ほとんどが取得単価よりも安い価格帯での送金となってまして、狼狽売りのような形になってしまってますね。これから取り上げますけども、ビットコインは米株各指数と比べてもですね、比較的弱くなっています。ビットコインの価格は現在6万1000ドルあたりを推移しております。昨日発表された注目指標の方では、米 ADP 雇用者数9月、米 MBA 住宅ローン申請指数、ポーランド中銀政策金利などありまして、インパクトあるものとしては、米 ADP 雇用者数が予想以上の結果となってまして、米ドル、米金利上昇要因となっています。でまた、要人発言の方では、石破首相の会見での追加利上げの環境ではないという発言がありまして、利上げを先送りするような表現がされたことから、こちらも円安要因となっています。で、また先ほど日銀の野口委員もですね、緩和的な金融環境を維持することが重要という声明を出してまして、円安が加速してドル円も急上昇しています。ビットコインもここから若干上向きになったような展開になってますね。米国債昨日は 3.792 を推移しておりまして、ナスダックが 19,802、S&P500 が 5,710、ダウ平均が 42,196、キンゴールドが 2,657 ドル、日経平均が 38,665 円、ドル円が 146.83 円となっています。ビットコインの先物の方では、OI は全体でマイナス 3.26%、額としては321億ドル相当、比率としては全体ではロングが 52.0%、バイナスミはロングが 63.7% と上入りになっています。今後の指標としては、本日10月3日に米新規失業保険申請件数、米非製造業 PMI9 月の確保値、米 ISM 非製造業景気指数9月、明日10月4日に米雇用統計、10月6日に日本の景気動向指数、ユーロ小売売上高などが控えております。他アナリストの見解ではですね、第4四半期以降の継続的な上昇につなげるには、ビットコインの今以上の需要、何らかのトリガーが必要であるとかですね、あとは中東情勢懸念は限定的で、先日の FRB の利下げと中国の経済刺激策があるんで、まだ楽観的であるというですね、QCP キャピタルなどの見解が注目されてますね。で、米雇用統計前の ADP 雇用の強さから、米ドル高、米株各指数も先日の中東情勢懸念から若干戻した形となってますけども、それらの戻りと比べるとですね、そのビットコイン他あると仮想通貨市場は比較的弱い展開となってます。先物の OI も連日減少してますね。で、チャート的に見ても、せめて6万4000あたりまで戻ってれば、まだ望みのある形だったのかなと思うんですけども、6万2000ドル台で大きな上髭をつけて、昨日の下値も更新してるんで、チャーターからしても弱い印象があるのかなと思いますね。この6万で耐えられないと、5万6000コースも視野に入ってきます。明日、米雇用統計控えてますけども、本日も米新規失業保険申請件数、米非製造業 PMI9 月の確保値、米 ISM 非製造業景気指数などが並んでおります。日本時間では9時半から11時あたりまで発表となってますんで、それらの時間帯にどのように動くのか注目ですね。あとはイーサーですね。イーサーの価格は現在2380ドル、BTC 建ては 0.0389 と、先物の方では OI は全体でマイナス 4.14%、額としては114億ドル相当。比率としては全体ではロングが 51.6%、バイナスミはロングが 75.3% と上入りになっています。ここ数日、BTC 建ても 0.04 で耐えてましたけども、ついに決壊となっています。先日の中東情勢のリスクオフから回復しかけてた ETF も流出傾向となってですね、完全に流れが変わってしまった感がありますね。BTC 建ては9月半ばの底の 0.038 の攻防に差し掛かってますけども、ここを下抜けするとなると 0.035 あたりまで余裕があるように見えます。ドル建てでは未だ底値が右肩上がりとなってますけども、こちらも本日9時半以降ですね、どのように動くのか注目ですね。あとここからその他の動向になります。SEC がリップル XRP 裁判の控訴をしています。
前回判決では、機関投資家向けの XRP の販売のみ、証券取引法違反ということで、リップルに対して1.25億ドルの罰金命令が下ったんですけども、当初 SEC が主張してた20億ドルの罰金要求よりもかなり減額された結果だったんで、SEC がまた控訴してくるだろうと見られてました。で、今回 SEC が実際に控訴したという流れですね。で、リップル XRP に関しては昨日ビットワイズがXRP 現物 ETF の申請を行うという話題が各所で大きく取り上げられまして、今回 SEC に S1 を正式申請したというのも注目されてますけども、価格は市場全体の下落と ETF ファンダの調整、そしてこの控訴ファンダで大きく下落してます。XRP の価格は現在 0.52 ドル、BTC 建てはマイナス 11.1%、時価総額は7位ですね。ほぼ終わりの見えない SEC 訴訟ファンダで、未だにここまで影響するのがきついですね。ETF も SEC とバチバチにやり合ってる間は厳しいのかなと思います。足足も毎回浮上しきれない形になってますけども、SEC 訴訟が解決するときは来るのか注目ですね。あとは FTX 財団がロックされているワールドコインを市場価格よりも安い価格でオークション販売する予定という情報が流れてます。合計2230万ワールド、約3600万ドル相当を売却予定となってます。販売価格は明らかになってませんけども、一部では市場価格よりも 40% から 75% 引きで取引されるんじゃないかと言われてます。で、FTX は前にもロックされたソラナを市場よりも安い価格でオークションで売りさばいていまして、その時もソラナの価格に影響してましたけども、今回のワールドも市場に影響するんじゃないかと見られてますね。ワールドの価格は現在 1.6 ドル、BTC 建てはマイナス 3.2%、時価総額は96位ですね。ワールドは先日、アップルがOpenAI の投資から手を引くという報道もありましたし、前からある各国の規制問題も未だ解消できてない状態で、今回の FTX からの売りと、先日2ドル回帰して、浮上するかと思われましたけども、なかなか厳しい展開となっています。これも FTX の売りが終わらないと、上向きにはなれなそうですね。ワールド、そして FTX の今後に注目ですね。あとは SEC の最高執行責任者グルワル氏が辞任することや CFTC と争ってたカル氏の選挙予測が裁判所から認められたこと、スイスのタウルスがチェインリンクと提携してアルドベレーカ推進を強化していること、クラーケンが犯罪集団ゴーストのシードフレーズを解読して600万ドル相当の暗号資産を押収したことなどが話題になっています。SEC のグルワル氏はですね、21年間 SEC に勤めて、約100社以上の仮想通貨系企業を訴えてきたと、訴訟関連の話題でよく出てきた人物ですね。あと、クラーケンは首謀者のハードウェアウォレットデバイスからシードフレーズを解読して押収したとされています。クラーケンチームは以前にもですね、仮想通貨の押収に協力して、称賛されてましたね。あと、ここからはアルト関連になります。フランクリン・テンプルトンのオンチェーンファンド FOBXX がエイプトスに上陸したのが話題になってます。ステラ、ポリゴン、アビトラム、アバランチについて5チェーン目となってますね。エイプトスは最近、韓国市場の盛り上がりでも取り上げましたけども、日本ではビットフライヤーで IEO を実施したエルフトークンがエイプトスチェーンに移行することなどで話題になってますね。で、そしてビットフライヤーは今後パレット、エルフトークンの取り扱いが継続できなくなる可能性があることを示唆してます。いろいろと物議を醸しているエルフトークンについては、後日メンバーシップの方で取り上げようかなと思います。エイプトスの価格は現在 7.9 ドル、BTC 建てはプラス 3.8%、時価総額は29位ですね。市場全体が軒並み下がっている中、比較的強くなっています。長期で見ても、そこから浮上しようとしますが、さらに上へ行けるのか注目ですね。今日はこのところですかね、何かありましたら、コメントいただけるとありがたいです。よければチャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いします。